こんにちは。ショートームで失礼します。今ご紹介いただきましたように伊東市の方から来たんですけども、ナスカで、ナスカという名前いろんなところで使われてますので、伊豆高原という名前をつけて、あの辺りでなんか2人きりでやってるもんですから、なんていうんですかね、家内工業みたいな形で伊東市でたまに熱海とかそういうところにいながら活動しております。今日は4曲ほど、やりますけど、まず、先ほど水上美香さんが非常に明るい曲で賑やかになって楽しい気分になられたと思うんですけど、ちょっと眠くなるかもしれませんけど、眠っていただいて結構です。私たち練習中もいつも近くで、猫にぐっすり寝てます。じゃあ最初はですね、エクオトルだと思いますけど、細かいところは読んでも情報がないと分からないんですけど、串滝らりという曲を、やりたいと思います。
人で始めたのが、埼玉県の久喜っていうところからですね、10年ほど前ですね、引っ越してきまして、それからなかなか三島は三上香さんいるんですけど、あちらの方なかなかフォルクローレの愛好家というか私たちたちがゼロだったんでですね、急遽私引っ張り込まれて、A マイナーとか C とかコードも一切わからない状態で始めたので、いまだにまだ初心者でちょっと、進んだくらいなんですけど、次の曲はですね、君さえし夜ってもしかしたら聞いたことあるかもしれないんですけど、1960年代ぐらいですかね、ベネズエラで作られた曲なんですけど、そこからすぐに西田幸子とそれからザ・ピーナッツがカバーしてるんですけど、B 面2人とも B 面でそれをやって A 面の方が流行っちゃったんで B 面全然知られてないんですけど、その「君さえし夜」という曲をやりたいと思います。なかなか2人でやってるのが、いい悪いがありまして、いい点はですね、ほぼ毎日同じ家に住んでるものですからですけど、時々喧嘩した時とかそういう時はですね、練習は一切やりませんのでそんな日間か続くこともあるんですけど、大体は365日のうち360日以上は一緒に
やっております。じゃあ、次はですね、本当は大勢あれでやって追っかけでやったりとかですね、いろいろやってるんですけど、太陽への道という曲があるんですけど、それを2人でやるとどういうふうになるかということでやってみたいと思います。太陽への道です。
私は、今ギターしかやってないんですけど、たまに今サンポーニャですね、あれやってちょっとやるともうなんですかね、酸欠を起こして頭がクラクラしてるんですよね。で彼女は子供の頃からずっと喘息持ちだったんですよね。でこのコントロールのこのピアとサンポーニャやられてだいぶ良くなって今ほとんど大丈夫なんですね。喘息にいいだでは最後になりますけどイルジャって言ったらいいかもしれないんですけど、アルゼンチンの北西部ですね、大体そうですね2700メーターぐらいの高度、谷間に綺麗な街があって、これ今観光地になってるんですけど、そこの名前がついた曲で、これはラウル・オラルテっていうアルゼンチンの有名なキューナ奏者の方が作られた曲で、オラルテさんはここのところですね、コロナの関係でちょっと間空いたんですけど、ほぼ毎年のように日本に来てこじんまりとしたコンサートをあちこちでやる。今年も秋に来てやる予定があって、もし機会がありましたら見ていただければ、全く別物のこのイレアを聴けると思いますけど、このイレアをやりたいと思います。入場